やるね。さすが元登場会4代目。この短期間でよくチームをまとめたもんだ。ナイト。チームバトルごっこ、ずいぶん楽しませてもらったよ。だが、そろそろ飽きてきたかもな。次は最終決戦と行こうか。お前らがもし勝てたら、ジャスティスはこの尾道から撤退してやるよ。本当だな。ああ、万が一にも勝てたらの話だけどな。今までのはお遊びだ。次は全力で行かせてもらうぜ。せっかく固まってきたチームがやられて悲しそうな顔してるあんたが目に浮かぶよ。現実になるのが今から楽しみだぜ。おい、ナイト。あ？トランキーロ、焦んなよ。てめえ、覚悟しとけよ。次は内藤との最終決戦か。気合い入れていかねえとな。ああ。
ついに内藤との決戦ですね。勝ったら尾道から撤退するって言ってましたけど、本当っすかね。おそらく本当だと思うぜ。あいつはそんなダサい嘘をつくやつじゃない。それに矢野と内藤を倒したとなれば、ジャスティスの戦力も相当薄くなる。結構ターニングポイントになりそうっすね、この戦い。ああ、余計に負けるわけにはいかねえな。よし、お前らそろそろ行くぞ。おうよ、内藤ぶっ潰してやろうぜ。よっしゃお、おう。ブエナスノーチェス、キリュウさん。じゃあお前の望み通り来てやったぜ。決着をつけよう。言われなくてもそのつもりだ。悪いけど気流会潰させてもらうぜ。上等だ。さてそれじゃあパーティーのスタートだ。気流界の勝利だ。お疲れ様でした。いい戦いぶりだったぞ。